もにゃもにゃ。はい。いやー、お疲れ様でございました。お疲れ様でした。どうでしたか、初回。ねえ。ねえ。いやー、どうでした？いや、真ん中、ま、あの、やっぱりこう、映像、いつもほらね、映像であれしましたから。そうですね、YouTube だと。そう。あ、もうやってなかった、冒頭。ごめん、ラジオっぽくやっちゃった。あの、やってないね。これやらないと。やってないと。ほら、これ。はい、どうも、もじゃもじゃ先生でございます。ふわふわということで、ね。また違うテンションを見られますから。はい。ぜひ聞いていただきたいです。ラジオはね、やっぱラジオで夜、夜時間ってほら、ディレクターさんが言われたから、はいはい、あんまり上げ上げじゃダメじゃないですか。日曜日の8時45分からですから。そうそうそう。それでもうもうって言ったらダメかなと思って、ちょっと違うテンションでやりましたよ、今回。そうです。あれ、ちょっとしっとり系でしたよね。しっとり系でダメですか？全然全然。めっちゃいいですよ。しっとりでいいですか？めっちゃいいです。ちょっとしっとり、たまにはしっとりもじゃもじゃもいいかな。しっとりもじゃもじゃ。そうです。なんか意外とボケキャラになってましたよね。いやいや、そんなことで真面目にやってるだけですよ。設定ですか？それ設定わざと。あ、私、宇治田智子って言いますけども。ね、宇治田さんです。宇治田智子さんです。アナウンサーさんですね。元アナウンサーです。元、はい、そうか、元アナウンサーさん。はい、そうです。CBC ラディオの。CBC って言ってましたか、ね、今も。CBC ラディオですよ。こんなキャラ違いますからね、本当にもう。ラジオじゃできないもん。できない、やってくださいよ。いやちょっと怖かった。いや、まあ、あの、私も CBC ラジオの、あの、木曜日に、北野誠のズバリのアシスタントやってるんですけど、はい、それまた違うキャラなんで、ぜひ聞いていただきたい。キャラがね、はい、下ネタ満載でやってますので。あ、下ネタ満載なんですか。そっちはね。まだそれはないんですよ。夜もじゃっていうのを企画してる。声と夜もじゃ。夜もじゃ。合体させますか。あ、いいですね。いいな。いいですよ。それいいですね。それやりましょう。やりましょう。乗っていきますよ、全然。下ネタ止まんなくなっちゃいますからね。あの、うちのゲストも下ネタ OK の人たくさんいらっしゃいますから、ね。楽しみですね、コラボ。次回来られる、はい、まあ、下ネタ中は下ネタではないけど、セクシー系の方がゲスト。ちょっと待って、ちょっと待って先生。もう紹介がおかしい。セクシー系っていうのもおかしいし。いや、声がよ。あ、声がね。何を勘違いしてるんですか。いや、僕は耳の人なんですから。モテるよ。この先生モテる。僕は怖いよ。僕は耳のことを話してるわけですからダメですよ。本当に。転がすのが上手だ。女性を転がすのが上手だ。声がセクシーな方っていう方でご紹介したいなと思って。そうです。声がセクシーでこれが大事ですよ。そうですね。そうでしょう。いや、それは、うん、私も取り入れていきたいです。もうすぐもうすぐ、あと4年ぐらいで40歳になります。あ、言われませんか？どっち系って言われるんですか、その声は。いや、僕聞いてすごく昼の声でなんか明るくなる。なんか朝聞いたら、あ、なんか今日頑張ろうかなって思う。爽やか系ですか。爽やか系に感じました。爽やか字だ。爽やか系に僕は感じました、声を聞いて。本当ですか、嬉しい。ラジオパフォーを聞いて育ってましたから。そっか、じゃあリスナーの皆さんもそう思ってるのかな。あの、声で変わります。本当ですか。一日が変わっちゃう。そっか、声で。でも確かにね、聞こえのちょっと無理やり聞こえと結びつけようとしてますよね。そう、いいです、無理やり結びつかなくて大丈夫ですから。 YouTube ですから大丈夫です。自由にね。そうです、ラジオも自由に行きましょうね。そう、あの、冒頭何も今日話しなかったんです。実はね、あの、はい、ライブっていうか、あの、ラジオをね、うん、やらせていただくことになって、うん、CBC レディオさんからね。無理やり言わなくても。今回お話しいただいて、うん、まあ、あの、 YouTube やってるけども、ラジオでもぜひと、うん、この耳のお話をしていただきたいって話になって、はい、それで今回こういう番組、もじゃもじゃ先生の耳ラジオっていうのをね、うん、やらせていただくことになったんですけど、はい、まあ、なかなか YouTube だけっていうのね、あれですけど、うん、ラジオだとほらいろんな方がまた聞かれてて、ね、ましては名古屋ですから、うん、はい、あとラジコとかでも聞けたりしますし、今や最近はラジコ全国どこでも聞けますから。そうだから、ぜひちょっとね、この耳の話を皆さん聞いていただいてと思って、はい、今回この収録させていただいたんですけど、ちょっと真面目な話で、真面目な話で、ね、今日2回目なんですよ。そうですね。そうですよ、はいはい、なんか2回目じゃない感じになりました、ね、そうです。1回目はあのご挨拶で先生のところに伺って、2回目もうちょっとなんか固くくるのかと思ったら、なんか壊れ、途中で壊れ始めて。壊れてないです。壊れキャラな、壊れてないから。ボケキャラになってる。ボケてないから。いや、でも気づいてないんですか、もしかして。気づいてないっていうか、何ですか、それ。耳聴力が落ちたのに気づいてないのと同じ感じじゃない。ちょっと待って、ちょっと待って、大丈夫ですよ。いや、だいぶあの、こっちがいじりになってました。僕がいじられるのかなと思って、ちょっと構えてました、今日は。本当に僕がボケキャラをした方がいいのかなと思ってたんですけど、なんかいつの間にか。いろいろ考えてきてくださったんですね、今日。そりゃそうです。何にも考えず来たわ。もうほら、これだもん。これだよ。ね、何も考えずに。相当考え、いつかイベントとかやりたいですね。もう飛んだけど。飛んだ。もう3回目で。CBC 会長さんやりたいですよ。名古屋はもう行きたいもの。ねえ、早くコロナ収まってね。いろいろね。リスナーさんとも。
面白いですよ、リスナーさんもいっぱいいて。でもどうでしょう、耳のことって意外と意識したことあったんですか、うん、耳だってじゃあ、 何でしたっけ、テーマ3回目でヘッドホンとイヤホンの話したじゃないですか、はいはいはい、あれもあれ耳の何でしたっけ、あのうどん、うどん、耳からうどん、ノイズキャンセリング、ノイズキャンセリング、覚えてた、覚えてた、ノイズキャンセリング、それ初めて知ったぐらいですから。え、結構疎いです耳に対しては。やばくないこれ、ノイキャン知らない人が、あ、え、やった、出た、 YouTuber 前に出ます、ノイキャン知らない YouTuber 前に出るんですよ、でこうやってやるんですよ。でもすごかったの、さっきあれノイキャンやった時すごかったです、反応が。いや、そうそう、だからあ、その名前あんまり知らなかったので、でこのノイズキャンセリングをさっきつけさせていただいて、すごいですね、本当にカットされるんですよ、周りの音が。そしたら私喋ってる声めちゃくちゃ大きくなったみたいな、声がでかかった、超声が出て、周りの人が声大きいよ、 2.3 倍とか言ってましたね。そうな、あれぐらい聞こえにくくなるんですよ。そうですね、 それぐらい違うんですよね、やっぱりね、それが耳にいい音という。お仕事されてるので、ぜひそのヘッドホンとかこうプレイヤーとかそういうものにはぜひね、ちょっと興味を持っていただいて、うん、そうですね、ノイズキャンセリングなのね、つけさせられて、えーとかって久々に見ましたよ、顔久々に見ましたよ、すごいって言って、なんかこう新鮮でした。なんかこうある程度こう知ってるか、そういうの余裕で知ってるんだろうなと思ってたのに、そうでしょうね、本気で知らないんだと思って、ちょっと僕は衝撃を受けました。疎いのでこれからもっともっと勉強していきます。そういうのも今回この耳ラジオで、まあいろんなリスナーさんがね、ご年齢の方、いろんな方が聞いてらっしゃると思うんで、それで、あ、ノイズキャンセリングってあるんだってね、ちょっと思っていただいたら。そう、知らなかった方多いと思いますよ、私と一緒で、うん、あれも音楽を聴くものですよ、イヤホンも。実はイヤホン聴く、ね、音楽を聴くものだけど、うんうん、実は耳栓にもなるんです、デジタル耳栓にもなるから、うんうん、例えば、ね、聞きたくない人の声をね、ちょっとカットする、カットするとかいう技でも使えるわけですよ。そうですね、そういったこともちょっとご提案し、旦那の前でつけるとかね、ご提案していこうかなという感じで考えておりますでも自転車乗ってる時ではダメですよ、イヤホンつけちゃうと怒られますからね、うん、そう、そういうのも気をつけていただきたいというふうに考えております。真面目もこう挟みつつ、いやいやいやね、先生さすがです。ありがとうね、 YouTube になると慣れちゃってるからあれなんですけど、ね、ラジオだ、ラジオはちょっとやっぱりね、こうなんかあのこの何ですかこれ、スイッチオンみたいな、カフ、何なんて、カフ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 を上げてっていう、ね、あ、そうですよね、あれ緊張します、ね、なんかこれが入った瞬間になんかちょっと緊張します、赤いランプがつくんですよね、そう、カフが入った瞬間になんかスイッチ入って、はい、でちょっと周りは音聞こえないけどここで入ってるからなんかちょっと違うくないですか、非日常でしょ、そうですね、で自分の声がこう聞こえてきてね、そう、なんか不思議な感じになるので、あれがあれでちょっとピリッとしますよね。まあそうですよね、あとあの BGM が最初入って、そう、あ、始まった番組みたいなね、そういうのにも、そう、だから映像だとほらこうどう撮られるのかとかで意識するんだけど、うん、声だと自分で撮ってるけどどういう風に撮られてるのかって分かんないし、で、ね、自分の声はほら聞いてるけどどういう風な声なのか分かんないじゃないですか、うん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 、だからそれがちょっとやっぱ怖いというか、うんうん、考えいろいろ声だからこそどんな声がいいのかが分かんないんで、やっぱあの声について研究してるから、いやそれは余計ちょっと怖さもあるんですね、怖さっていうか分かんないからこそ、こうそうですね、ちょっとあの知りたくなっちゃったんですよ、あ、自分の声がどういうふうにその聞こえてるのかとか、うん、こんなふうにいいのかとか、うんうん、まあ、ちょうどほらディレクターさんもちょっと抑えめでとか言ったけど、あ、プロではないですから、はいはい、どのくらい抑えればいいのか分かんない、テンションね、確かにそうですよね、初めてね、分かんないブースに入ってね、テンション抑えめでとか言われても、ね、だからちょっと今回感じたのは、もじゃもじゃのラジオはちょっと違うかもね、この YouTube のチャンネルのあれとはもしかしたらテンションが違うかもしれない、違うキャラクターが、いいかそれで、あ、いいと思います、ちょっとアダルトもじゃもじゃみたいな感じ、いやもういいです、ついていきます、ダンディもじゃもじゃでちょっと、あ、いいですね、あ、ダンディもじゃ、アダルトよりダンディの方がいいかもしれない、ね、アダルトもじゃもじゃなんかちょっといろいろ考えちゃうからやめましょう、わかりました、じゃあダンディもじゃもじゃでちょっと行かせていただきたいと思います、ついていきますんで、アシスタントも、はい、やりますんで、お願いします、はい、まあ、でもテーマまたディレクターさんいろいろ考えていただけますから、そうです、一緒に耳についての部分とかもぜひ、逆にそのいろんなテーマを考えていただいていいでしょう、あ、そうなんです、だから皆さん気候に関する疑問とか質問あったら、そう、あ、そう、それを受けて、はいはい、でそれを聞いたものを次回の番組に生かしていくと、 YouTube のコメントにでもいいですし、しびしラジオのホームページからでもいいですので、はいはい、ぜひお願いしたいと思います、はい、あとあのゲストの方もね、うん、ぜひあの見ていただいたら面白いなと思ったら聞いていただいたら、そうですね、そう、あのそれに触れたいなと、あとあの、うん、今ノスタルジックにちょっと歌で言ってるでしょ、はい、そうですね、でこう歌見えないんだけど昔のラジオ持ってるとか
MD ウォークマン持ってるとか、うんうん、そういうのはちょっとやってみたいな。いいですね。でそれで YouTube もら持ってきて、うん、俺昔のこれ持ってるんだとか、こうやってね、そう初期型 iPod とか持ってるんだって僕思ってますけど、はいはい、そういうのもちょっとお見せしながら。面白いですね、見てみたい。そういうの見たことないでしょ。はい、はい、そういうのありだ。はい、楽しそう。いろいろとこれでね、ちょっと、はい、もじゃもじゃ先生の耳ラジオでチャレンジしていきたいと思いますんで、はい、どしどしコメント、はい、お問い合わせですね、いただければと思いますんでよろしくお願いしますということで、今日初、はい、もじゃもじゃ先生の耳ラジオをお届けしましたので、うん、またお楽しみにしていただければと思います。ではまた、バイバイ。はい、もじゃもじゃ先生でございます。もじゃもじゃ先生の耳研究所、いつもご視聴いただきありがとうございます。もじゃもじゃ先生の耳研究所はですね、毎週月曜日金曜日に動画アップしておりますので、ぜひともチャンネル登録高評価よろしくお願いします。ではまた。ちょっと待って。